針谷美紀夫応援のために駆けつけてくださいました衆議院議員池内沙織さんをご紹介いたします。ただいまご紹介をいただきました日本共産党衆議院議員の私池内沙織です。いよいよ明日の投票日、日本共産党7議席から8議席へと大きく躍進をさせてください。針谷美紀夫候補勝ち抜かせてください。心からお願いを申し上げます。一昨日自民党公明党が戦争立法を閣議決定強行しました。私は怒りが抑えられません。安倍首相は会見の場で平和だ安全だとこのような言葉を繰り返しましたが、かつて行われた戦争、そのどれもが平和と安全の名のもとに推進されてきた事実、皆さんもうご存知だと思います。いくら平和や安全といっても戦争立法の正体は隠せません。アメリカが引き起こすいつでもどこでもどんな戦争にも日本の若者を派兵して血を流せ、こう命じているのが昨日閣議決定された戦争法案です。私は満身の怒りを込めて告発いたします。日本国民は戦後70年間武力によらない平和の営みを積み重ねてまいりました。この70年の努力をたかだか一内閣の閣議決定で大元から覆そうとしている、日本の国の在り方を戦争をできる国へと変える暴走、断じて許されません。この国の主人公は一体誰なのか、私たち一人一人であるということを明日の投票日、皆さん日本共産党を伸ばしていただき、反戦平和の思いを広げに広げないでいただいて、安倍政権への厳しい審判下してまいりましょう。平和のかかった選挙であると同時に、皆さんご自身の暮らしを守る大事な選挙であることを心から訴えます。安倍政権はアベノミクスの名のもとに一部の大企業と富裕層を優遇する政策を続けてきました。その結果、大企業のため込み金は285兆円にまで積み上げられて、もう過去最高の溜め込み金を持っている一人大企業だけがパンパンに声太っている。その一方で皆さんの暮らしはどうでしょうか。働く皆さんの実質賃金は23ヶ月連続のマイナス、国民は貧しくなり続けている。年金生活のお年寄り、この4月からも介護保険料が引き上げられて、手元に残るごくわずかの年金、どうやって暮らしていけばいいのか。自民党公明党は消費税を 8% に引き上げるときに、暮らしのためだ、社会保障のためだと言いました。ところがどうでしょうか。介護保険料がどんどん高くなり、介護報酬引き下げられて、特養ホームは増えないし、保育所だって足りません。これでは国家的詐欺そのままです。嘘で塗り固められた今の政治を、皆さん怒りに怒りを広げて、どうか諦めないで投票所に足を運び、共産党を伸ばしてください。針谷美紀夫候補勝ち抜かせてください。心からお願いを申し上げます。私は今回足立区の区政を学ばせていただきました。そしてとても驚いたんです。あらゆる区民のサービスを削りに削った結果、なんと皆さんの税金1190億円が溜め込まれています。老人福祉費も児童福祉費も都内で下から3番目のなんて冷たい規制でしょうか。その一方で1190億円です。なんと都内で2番目の大金持ちの区政、それが足立区なんです。こうした福祉切り捨ての提案に何でも
自民党、公明党、民主党、そして無所属の議員です。日本共産党の議席はそういうオール与党の区議会で皆さんの声をまっすぐに届け、実現の時まで戦い抜く皆さんご自身の議席です。針谷幹雄候補、何としても足立区になくてはならないこの議席、皆さん自身の声を届ける議席、どうか明日の投票日必ず勝ち抜かせていただきますように私は心から訴えます。そして区長には斉藤真理子40歳の女性の今候補者、私もお昼に一緒に歩いてきました。若い子育て中のお父さんお母さんがいっぱい手を振ってくれて、ビラを受け取ってくれて、本当に今共産党推薦の斉藤真理子候補頑張っていらっしゃいます。どうか区長には斉藤真理子候補、そして区議会では共産党7議席から8議席に伸ばしていただきます。まさに安倍政権への暴走をストップさせるための力をプラスワン大きくするための戦い、勝ち抜かせてください。針谷幹雄候補、最後の最後まで議席獲得に向け頑張らせてください。どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございました。針谷さん頑張れ。ありがとうございました。いよいよ投票日です。